それはバカでしょ、さすがに。それはさすがにバカでしょ。面白いことやってる。はい、どうもです。デモハどうも、エルドランド店長です。やべえ、また手だ。リクエストをいただきました。手絡み多くないか、ちょっとコメントありがとうございました。デーモンハンドをやってください。あ、来てたのね。ありがとうございます。これからもどうぞよろしくお願いします。もらいたいカードがあったら、はい、コメント欄に書いてください。よろしくお願いします。今日はね、本当にあのなんかいつもみたいなそのしっかりとした動画でもないんだけど、こちらです。はい、ショーケースをね、1個ね、増設したんですよ。おPSA さんのフレームっていうのを置いてたんだよね、50個限定で。引き詰めてたから、それがなくなっちゃったので、ね、いろいろ考えた時にね、なんかね、お昼食べに行ったんだよ、一回。ちょっと疲れたって言って。お昼をね、食べに行ったんだよ。お昼を食べに行った話。お昼を食べに行った話なんです、今日は。お昼食べに行ったらね、日替わり定食っていうのがあって、サバの味噌煮650円だから、うん、生姜焼き700円って。唐揚げ定食。あ、そう、唐揚げね。唐揚げちょっと高いんだよね、うん、750円だね。日替わり550円って書いてあったわけ。なんかまず安いからちょっと気になるな。日替わりって今日だけだよなみたいな。今日は何だろうな、今日は何だろうみたいな。結果としてはね、あの生姜焼きがなぜかあのメニューとしてあるんだけど、日替わりでね、その日だけ550円になるみたいな。よくあるよね、でもね。そうそうそう、食屋さんはよくやってることですよね。まさかと思うけど、うん、うちでそれをやろうっていうか。そうです、日替わり定食です。エルドラード日替わり定食屋さんです。さすがに食べ物は良くないっていうので、あの日替わりでカードを置いていこうかな。日替わりカード、はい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 。商品券出せないよ、一人じゃね。出せない。ちょっと仕事はいっぱいあるもんね。じゃんじゃんめっちゃ危ないよな、それ。あ、買い取りですか。じゃんそれ良くないね。こういうのをね、あのすぐ作れるんでね。日替わり特別品コーナーっていう。ほうほうほう。毎日変わる。例えばこのさ、2万円とさ、1万円ぐらいのカードがあるんだけど、これを今日だけお買い求めやすく置くみたいなね。お得にね。お得に来たお客さんになんかワクワクしてほしいんだよね。今日は何が置いてあるんだろうみたいな。店長に任せるわ、値段は。あ、何その、うん、チョイスも値段も任せて。チョイスも値段も全部任せる。たまに私もね、私もあのたまに店来る時とかあるんで、勝手にショーケースから取ってポンって置く。あ、じゃあダメ、あのシャマの家のデスフェニックスのエゴ版とか3000円とか置いていいんだ。あれは家にあるから、ね、取りに行くまでね。この商品は絶対入んないみたいな、面白くないから、なんか適当にね、100回に1回ぐらいさ、ガチで高いやつとかもこれボーンってぶっ込んで。それ面白そうだね。面白そうだよね。楽しんでもらったら一番なんでね。今日は何が置くのかなとかね、あの、うん、見てもらえればね。一発置きますか、明日。とりあえず明日用に、まあ、これでもいいんだけど、これ行こう、これ行こうじゃはい、うちの売上ランキング第1のデスフェニックスくんですね。ちょうど今後ろの棚から取ってきたやつ。これが2500円なんだけど、いくらでしょうか。2500円。まあ比較的綺麗なんですよね。比較的、うん、綺麗なデスフェニックスですね。まあ1500円ぐらい。見ませんか。1000円か。1000円にしよう。500円。なんですか。ここ握ってくるの。500円。500円でいいんじゃないですか。100円。バカでしょ、それはバカでしょ、さすがに。それはさすがにバカでしょ。面白いことやっていくことの100円はバカでしょ。100円絶対安いって。え、100円これ100円か。ちょっと考えよう、これ。あ、ちなみに完全に赤字です、100円だと。これ完全に赤字だね。私も裏返しちゃってるからあれなんだけど、3000円買い取りだからね。あ、じゃあ今日だけ、今回だけやろう、とりあえず。じゃあ一発目だから景気よく100円でいきますか。100円でいこう。で、今後ちょっと待って、ここまでは安くならないけど、割とね、特別品ということで、お買い求めやすくいろんな商品出していこうと思います。自分で言っておいて今結構後悔してるあとこれ遊戯王と電話で1個ずつぐらいがいいと思うんで。何お前勝手にその準備したんだよ。クレモンズタルゴさっきね、裏にあったんだよ。裏にあったけど、2問だよそれ普通に。これ8000円くらいでしょ。8000円。3000円。いきなり半分できるんだ、もう。3000円。いいよいいよ、もういいねでいい。3000円でいいですよ。3000円でいこう。3000円でいくか。ごめん、ちょっとこれはね、さすがに100円できない。3000円で、いいからね。うん、じゃあ3000円でいこう。動画撮ってるからだよ、これは。やめたいよ、ね、この会社。はい、こんな感じでね、あのノリでちょっといろんな商品置いていくんで、よかったら、見に来てください。最後にね、この動画が公開された翌日の営業日と、うん、そうです。この2種類が撮れます。月曜日休みなんだけど、うん、そう、祝日だからね。祝日営業させていただきます。8月10日の月曜日は祝日で営業しますんで、はい、ぜひ遊びに来てください。ではありがとうございました。もう今日はこれで終わりです、今日の動画は。はい、残業お疲れ様でした。帰ります、バカ社長。